はい、マレーシアのクアラルンプールのペトロナスツインタワーにやってきました。めちゃくちゃ高いビル、高くてかっこいいビル。あの東京のあのほら新都庁、あれなんかもうね比べもなんないぐらいかっこいい。でカメラをね上に上げざるを得ない。でここでロックモードにして、はい、ロックしました。これで今からね走ります。ペトロナスツインタワー走り第1走目いきます。ピッタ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 ッピッみたいな感じのね、あの走り撮りが私大好きで、で私の知り合いでタケル東京ランドスケープさんって方いらっしゃいまして、まさにね、まあ、走ったかどうか分かんないですけど、まあ、こういう感じのね、映像、素晴らしい映像を撮られていまして、でそれを見てですね、まあ、すっかり、まあ、見せられて、で私もね、まあ、いつかねマレーシアの、まあ、クアラルンプールとか、あとマラッカっていうところね行きたいなっていうふうに思いました。マラッカっていうところは、まあ、夜がすごく綺麗で、で明るいレンズですね、やっぱりね F2 以下の明るいレンズが欲しいなって思ったりとか、でペトロナスツインタワーはなんていうのかな、あのもうギラギラのビルでステンレスかなって思うぐらいのメタリック感で、でそれを 4K 映像とかで撮るとめちゃくちゃリアルなんですよ。もう細かいあのビルのね、建造のその、 あのディテールがね、まあ、ちゃんとねこの 4K で記録できてるということで、いや 4K 時代になって本当に良かったなって思っています。で、まあ、最近ね私がまあ取り上げてるキャノンのね EOS R5、ようやく言えるようになった。この R5 にもですね、まあ、今回、魅惑の新レンズが登場ということで、まあ、キャノンじゃなくてサードパーティーなんですけど、ラオアっていうメーカー皆さんご存知ですか。これね私、今これつけてるレンズがラオアの 15mmF2 です。で、まあ、先ほど申し上げましたタケルさんがペトロナスツインタワーで撮った、レンズっていうのはラオアの 12mmF2.8 という単焦点レンズです。でそれの、今回ねニコンの Z マウントでしたっけ、 Z マウントっていうのと、あと、EOS のRF マウント、 EOS の RF マウントで合ってるかな、はい、なぜ Z マウントと RF マウント、この2つが今回このラオアの 12mmF2.8 に追加になったんですね。はい、そのご案内をしたいと思います。はい、こちらがね当店 YS イメージのショップページになります。こちらがね商品になります。外観はこんな感じで金属鏡頭ですね、すごくね、まあ、メタリックで高級感があります。でこのレンズなんですけど 0D っていう風に歌っていて、つまり、極めて歪みが少ない、建造物とかってついついあの広角とかになると、歪んでしまう、樽型に歪んだりとかね、線が線として映らないっていうのがある中で、これはね、光学的にディストーションっていうのを限りなくゼロに抑えていると、線が歪むことなくワイドに撮れるということで、結構ねこの広角の歪みっていうところについては特にプロの方とかはねこだわられる。私の知り合いのタケル東京ランドスケープさんという方も建造物をメインに撮影されてますんで、そこをねすごい気にされるわけですよ。そんな彼がねこのラオアの 12mmF2.8 レンズは絶賛されてるわけですね。なので間違いないと思います。はい、それが特徴であることと、まあ、あとね特殊低分散レンズっていうのを3枚使っています。非球面レンズも2枚使っています。はい、ですので色収差もね最小限に抑えられているということで、私も以前使いましたがやっぱりね色収差少なかったです。ものすごくねシャープな印象を受けました。ですので建造物だけじゃなくて天の川とかねそういう天体写真の用途にも使えるんじゃないでしょうか。はい、あとね重さもね 610g ってことで、このスペックにしてはね軽い、まあもちろんねマウントによりちょっと変動はあるんですが、まあ、すごくね、まあ、可搬性、まあ、持ち運びに優れているということが言えるかと思います。はい、でもちろんねフルサイズのフォーマットに対応しているということで、マウントがですねこれ下見ていただくと今までですねニコンの F マウントとキャノンの EF マウント、ソニーの A マウント、 FE マウントで、ペンタックスの K マウントに加えて今回ニコンの Z マウントとキャノンの RF マウントに対応しましたよということで、まあ、これを見てですね、まあ、この今回のマウント追加っていうのを見てなおさらですね私 EOS のね R5 が欲しくなりました。はい、
ね、で、今ね私のショップページでですね、下のところにマウントをね選択するチェックボックスがありますので、ここでね Z と RF 選んでいただくことが可能です。お値段はね全て一緒となっております。はい、興味ある方はぜひねこのラオアの 12mmF2.80D チェックされてみてください。はい、で他にもですねマウント追加のラインナップございまして、それがこちらラオアの 25mmF2.8 2.5 から5倍ウルトラマクロということで、マクロレンズですね、まあ、コンパクトマクロと呼ばれている、まあ、外観もねちょっと変わっています。まあ、このように伸びる、はい、で見ていきますと、まあ、フルサイズ対応のコンパクトマクロレンズであると。でなんとね 2.5 倍から5倍の撮影倍率になるということで、昨日私がレビューアップしました24から105ミリのレンズありましたよね。あれが 0.31 倍だったかな。はい、それに比べてね相当よれるということで、こちらもですね今回ニコンの Z マウントとキヤノンの RF マウントが晴れて追加となりました。すごいねこれ。私ね昆虫好きなんでね、カマキリとかね、いろんなあの昆虫の顔を撮ってみたいなっていうのはありますね。はい。まあ今すぐ欲しいとかっていうんじゃないんですが、まあもうちょっとね私も撮影スキルとかレベルを上げてね、まあいずれはこういう撮影もしてみたいなということを思いました。はい。こちらはお値段は手頃な価格で、こちらもですね Z マウントと RF マウント選択いただくことが可能です。はい、そんなわけでね、まあ、この今回のね Z マウントと RF マウントの追加非常にね喜ばしいこと で私ねなんでこの R5 っていうカメラに、かなりこう心持っていかれてるのかって言いますと、やはりね、冒頭でもちょっと申し上げましたが、走り撮りとかをするわけですよ。高速移動撮影をする。で、その被写体はって言ったら、まあ、先ほど言いましたように、ペトロナスツインタワーのディテールとかね、まあ、そういうものってやっぱりね、まあ、できれば高画質に、レンズがいいんだからやっぱ高画質に記録したいっていうのがあるのと、あと高速移動するんで、なるべく時間的な解像度、まあ、つまりフレームレートですね。時間のそのフレームの刻みっていうのは、24よりは30がいいし、30よりは60がいいしってことで、まあ、結局 4K60p だったりとか、あと 8K30p だったりっていうのが実現できるのは、まあ、今のところソニーではそれがないんで、私の持ってる α7S2 もこれを撮ってる α7-3 も 4K30p 止まりじゃないですか。ですので、まあ、そこがあってですね、まあ、今回のキヤノンの R5 というカメラ非常にね気になってます。皆さんいかがですか。まあ、なるべく安くなるといいよね。はい、まあ、そこを期待してるわけですが、まあ、ボディ手ブレ補正もあり、まあ 4K60p で海外遠征して、でとっておきのジンバルとレンズでシャープにジンバル走りをするというね、はい、というところを、まあ、今後ね目標にしたいと思います。はい、で先ほどちょっと申し上げましたそのタケルさんのね、そのシンガポールじゃなくて、マレーシアの、クアラルンプールで撮った映像作品というのがございまして、こちらにですね、ちょっとカードリンク貼っておきますんで、まあ、このねラオアの 12mmF2.8 というレンズでほぼ撮られた、はい、作品ということで、ぜひねご覧になってみてください。できればね大画面のモニターで 4K で見ていただきたいなと思います。このレンズが、ね、このレンズのこのタケルさんの作例みたいな写りっていうのがまさにキヤノンの、ね、R5 で実現するんかって思うと、ね、フレームレートが30から60に増えるのは間違いないわけですし、すごくね楽しみですね。はい、まあ、それはぜひご覧いただいて、あとね最後にですね私の作例もご紹介させていただきたいと思います。同じくラオアの 12mmF2.8 をこのパイロットフライ T1 というジンバルに乗せてですね α7S2 で捉えた映像作例、こちらの方をお見せして終わりにしたいと思います。
はい、というわけでね、気になる方はぜひね、下の動画説明欄ご覧になってみてください。そんなわけで以上となります。ありがとうございました。